ンソンが減らってた組み合わせだけど、最近はなんかイケてる雰囲気。あ、お互い無理って言ってる。あ、どうなるのかな。攻撃安定出しながら飛んでんだからいけるだろうっていう外野からの意見なんだけど。あー、補正切れちゃって、あ、ここにリバースオーディーしても弱いっていうのがない弱点かな。さあ、プレッシャーで逃げれた。さあ、クンサイド、これはかくらない。あは、競り負けてバンバンバン3000ダメージ。さあ、妖精召喚。あ、綺麗に逃げたな。逃がさないわよ。あー、飛んでいる。さあ、だんだんみんなクンサイド当たらなくなってきた。それがナイン側の意見だけど。あっと、あー、いつものいつもの最軽快技です。あ、ギリギリ死なない。また檻が溜まって、あーっと、なるほど、ラビキャンで。あー、かっこいい。やれやれ。さあ、やっぱなんかこういう展開になりやすい気がするんだけど。うまい。なんかこう常に相手キャラの方が主導権握ってるっていうナイン側からの。さあ、ブレイクダンス、うまい。クータイクしっかり当てて、ここはくんざいと思ってプレッシャーを受けてね。さあ、隠りませんよ。いや、隠んねえだろそりゃ。お前は陣のエキシードかと思ったのか。ああ、しっかりと人確認しそう。さあ、これ OD やるから次食らったら死んじゃうな。あっ、下手くそで、うまい。これけど噛んでないぞ。さすがにラインに、ああ、なるほど、 FC のドライブ。ああ、漏れてしまったか。凍結からこれ1球はあんま出ないよ。あ、しっかり出した。たまに出ないんだけどな。しっかり出たな。真空波動をジャンキャンできない技から出ないわけないと思うんだけどな。たまに出てないからな。あっと、これはいけません。逃げた方がよかったんじゃないか。さあ、置き攻めには繋がらない締め方。ああ、でもクンサイトには当たってしまう。終わるぞ。パクって、あ、これは補正切ってもいいんじゃないか。切るよね。もう一回切っちゃう。切っちゃう。俺アンソンの気持ち分かってるわ。さあ、4回補正切りました。うわ、減りすぎ。7500ぐらいいったんじゃないかこれ。8000いったな。だがさすがにすぐ捕まってしまうとバーストがたまらないうちに死んじゃうので。さあ、行ってるそばから捕まっちゃった。凍結から妖精。さあ、 OD がないうちに攻め切りたい。なんか変なのが出して、あっ、うなぎが怖い。うまい、うますぎる。素晴らしいつなぎ。さあ、どうなるか分かんないぞ。あ、こうなるとパナス技が強いキャラが出すんですけど。お、コードの読み合い、コードの読み合い起こして、うまい、うまい。今のはキャラの強さもありましたが、しっかりとヒット確認。いや、今のガーキャン合戦熱いな。お互い知ってるといった感じ。素晴らしい。辛い。あー、なんか勝ってるのに最近急辛い顔しかしてないからな。辛い辛い。あ、確かにウロボロス当たらないんだけど、その後ナイフ振り回しながら突っ込んでんじゃねえかお前のキャラっていう。あーっと、緑残影。あー、なんだ、2B。あっと、発生に引っかかった。あれ、滑れるの珍しいな。さあ、軍隊とのプレッシャーで、発生。
え、ビビったちょっと。まあまあ、もし重なってたら怖いからって言ってディレイが来たんだけど、ちょっと遅かった。うまい。さあまあ繋がらないでしょう。あーっと、これは殺しきれるのかこれ。あー死んだ。あーなるほど。昔だったらここでなんか CT とか使ってたんだけどな。空気なんだよな CT が。おっとしっかりファジー。ナイス界でファジーしてる自体なんか珍しい気がする。おっと緑食らってしまって、さあこれ 6A 食らったら 50% 溜まるタイプだ。あなんでなんでなんで、さすがにネイビーはどうなんだ今の撃つのか。さあさっき芸術買ったせいでガーキャンできないけど大丈夫なのか。アンション、あ、これあーっと割と素直に食らっちゃった。残念、また適当になんか超一パナスかなと思ったらなんかガードしようとしてたね。なんか狭間暗転返しできないしさ。狭間暗転返しできないね。暗転見てから暗転したら負けるからね。多分あれ打撃属性なんだよな爆発が。ノアがどっちどっち、バババババンの方、バババーンってのは知らない。弾やろ、当て身取れるのよあれ。え、取って掴むの。掴む掴む、多分打撃の床でロックできるか知らないんだけど。さあ11、さあ小競り合い、結構狭間戦は勝利使わないんだな Q は。アンソンはクンサイトから逃げるためにバーソン OD を使ってる感じ。あー補正キル繋いでもいいじゃん別に。あーお下品お下品お下品。あーっと怒りのバースト。あーっと、いやしっけどなこれ、まさかにバーストたまるしな、相当読み勝たないと。 あっとさあ MP を回復した、まだつなげる、あーおり、あー終わり、お疲れ様でした。逃がさないと撃つから、逃がさないと。なるほど、これから撃ってきた。いやー減るぞ十分。あー爆捨てが弱いから読み合いなんない。なるほど、緑虫テルミはね、今彼は本人ガチでやってるんで、5先ガチをやっているので残念ながらお蔵入りですね。ちなみに今、狭間1、ナイン1ですね、小崎で。さあ、怒涛のラッシュ確定バースト。さあ、殺しきれるのか、ちょっと高度が足りない、危ない。あ、さあガーキャンは素晴らしい、けど今のガーキャンされてたらナイン側が攪乱だったんじゃないのか。攪乱のあれジャンニエスカッター死んだみたいにならないんだ。早速捕まってしまった。妖精さんジャンプしたら逃げれるからな、狭間逃げたい逃げたい。これは締めれるのか、あ締めれない。うっさあ端っこでコードな読み合いが、アンソンのお墓を建てよう、もうダメだ、上り中段もあるぞ。
さあこれはきつい、昇竜拳一発で死んでしまうぞ。あーとラピキャをしないで、あっとここで痛恨のミス、アンソーン。あーゲージが減ってしまった。なるほどノーリスク、ドドドドドバギクロス食らって死んだおいまあまあやっぱOD とかで殺した後にナインとかで空中カウンターとかから捕まっちゃうと死が見えちゃうんだよな。まあ当然っちゃ当然なんだけど、そのまま殺されることが多い、それかほぼ致命傷。ああ汚い汚い公式チャンネルなんでちょっとそういうことは。あほら LG コメント流れてるから、これ2個も LG コメント流れちゃったよおいナインのバギーめっちゃ壊れてる。まあ弾速は速いですね。これはやっぱりあの ODD ソニックがぶち壊れですね、飛び道具なら。さあこれはしっかりコンボを締めて、あえてるな、これ何本いってんだろう、4300くらいいってんのかな。タイマーは1、2か9が優勢。 BBBB おっと珍しく避けれた、避けれたのにびっくりして止めてなかった感じ。あガサイチョやってた、なるほど無敵でかわしてた、うまい。あー妖精さんのエイムがうまい、なるほど OD を警戒。さあ漏れてしまった、漏れたけどまだ残ってんな。あーなるほどね、そういえばなんかクンサイトだけ出した瞬間に消えるけど、他の魔法って出した瞬間に声くらっても消えない、ね、クンサイトは出した瞬間にアイコン消えちゃうけど他の魔法は消えない、ね、出した瞬間に攻撃くらっても。あーそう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 、一応クンサイトは強いって考えは持ってたんだっていうまあ当たり前なんだけど、相打ち出した瞬間ぐらいやったらもう一回打てるな。ああそうなんだ、あ妖精なるほどね。さあいつものアンソンのいやらしい攻め、ユーキャンどうやった、ミュートやってたよ。大阪でミュートってほんまに珍しいから、えなんとかはめれた、あはめたら同じ。さあこれはゴッチンコあるぞ、ゴッチンコ、あーダメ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 、残念お疲れ様でした。あ漆黒ブー、漆黒ブー今漆黒ブーどこでやってるんだろう、いるよ漆黒ブー、多分レリウス使ってるんじゃないかな。ああいつ座ってやがる、座ってこっち見てる漆黒召喚塾長、塾長見れへんわとの言葉をいただきました。けどなんかさっき後ろでちょっと見てたらやりたくなってきたなとか言ったけど、あレルスが見たい、あまあ確かにあのモケモケレルス悪ゲー馬を、いやーやっぱり遠征の方とかの御先とかもしたいんですけどね。あーコンボ下手くそ、パクって、あパクってた、今のキャンセルできると思った、シーモスだけ、うん、ストックしてから凍結、ちょっとミスったが、これは怒涛の魔法が見れるだろう。えっさすがのアンサーもびっくり、でも終わりだよ。あさあファイヤーガトリングポッポッ、今これ2-2かな、
いい勝負。アンソは内戦の経験値を貯めたって感じだけど、キューは多分別に肌汗の経験値が溜まってるわけじゃないと思うんだよ。これ今までの全キャラでの狭間戦の経験を生かして動いてるだけって感じがする。まあそうだよな。あー運ゲー D ボタンが当たらないよ。さあ邪行はしない、まあ、そうだったかなけど、さあ捕まらない。なるほど、じゃあちょっと見せたか。危ない。あーっとカウンター、カウンターなので 1.1 倍です。さあ前提読んでたが危ない。紙一重、なるほど。さあどこでバースト使う、いいのか。今のどっかでオーディできたんじゃないかな。つながる、今のでつながるのか。さあ残りが、残り時間が、あーパッチャー、パッチャー、あっこのキャラクターでこれまでの柔軟な動きを、あっと今 Q3 虫2って書かれてる虫頑張って。今キューガ3でアンソガニ虫に虫ハハハ。さあいい勝負だな、お互い煽りながらロニッタさん見てるって書いてるけど、見てるのはモケモケなんだよな帰ってどうぞとのコメントいただきました。あ虫タイプはやっぱ炎タイプに弱い。さあなぜかエクシードの演出が終わるまで輪っかが消えない。さあ嫌な位置当たってしまって、どういったおげてるのするのか怪しいが、今回はしっかり繋いで、繋いでねえじゃねえか、繋げよせっかく実況してんだから繋げよほんまに真顔で繋がんないとか言ってます。あー、じゃあ俺の知識不足でたっぷりませんでした。さあいい勝負、これでまた虫が勝ったらシーソーゲームになるぜ。まあ逆に言ったらここで勝ちたい。おお避けた、最強キャラ。さあこれはゴッチンコは打たない、先ほどの経験を生かして。なんで今の絶対つながるでしょさあ昇竜、あーっと読んでたより見えたが、そんなに意味で勝てるわけねえだろさあ前後転読みか、めくりくんサイド、これはガーキャが欲しかったらバリガーで漏れたか。さあ繋がらない。さあ OD とエキ、アクティブローになってるからこれと思ったら捕まって、さあまだ OD もあるしな。あーやめてー、助かった。ガーキャンこれは、うわーこれは、ああもう打つところがない。一応最初に打つのが一番良かったかな、けどそれがバーストミだったら死んじゃうから。実況する、実況する。でも珍しく一進一退やね、一進一退。いやだいぶ俺頑張ったよ、ナイン戦え、もういいやろ
だいぶ頑張ったよなって言ってるからには勝っていただきたいがね。今3対3あーっとここで駒投げ、これは固まってしまう、致し方なし。さあまあまあダメージだ、これは吹きされてしまう。さあヒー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 まで来たぞ、水を打つ。あーっとこれには急も声が漏れる。なるほど、酸素5枚ずである。いやー無残な死に方をしていただきたい。スキーオーバーヒートを使うやん。おっと出た、あんま減らないが、なんか相手に精神的なダメージが入るはず。飛行属性こいつらふわふわ飛んでっからな。さあかぐった、あっと押してたヒット確認から。やっぱこう見ると Q は全然 6C 打たないんだな。 6C 打つくないならバックジャンプで安全に牽制って感じ。あロアは3000減る、 Q がサボってただけ。死んでしまった、早くない？いやー減りすぎ。さあ虫がリーチをかけた、高まれ、虫がリーチをかけました。いやーここは頑張っていただきたい。ウルガモスみたいな虫って何が強キャラなんだろう、よく知らないな。 虫ポケモンの強キャラって、虫ポケモンの強キャラメガカイロスあんま見ないんだけど虫やろ、たまになんかポケモンやってないけど対戦動画だけ見る。フォレトス、フォレトスほんまに、あいつまきびし巻いてるだけじゃないの。あやっぱりウルガモス、いやなんか最近見ないね。あーけどほんまにカイロスが強かったって。ハッサム、あーなんかハッサムとかなんだっけトゲチックの 最強進化版みたいな、あいつらが流行ってた時代もあったの。キャタピーが最強キャラ、俺何気にアリアドス一番好きなポケモンなんで、モゲモゲさんのキャタピー見てから俺も糸丸にしようかなとか思ったんで。さあ世間話をしているうちに虫が潰れて死んでしまった岩落とし、いやもうストーンエッジが急所に当たったみたいな。でも緑虫なんでしょ、多分進化できないな。ランソンクールになって、焦ったら負けるわ。ヤタピー糸吐くしか用がねえはずだろ。さあさっきもやったが、これは今回はラビットしなかった。あ、テンチメン、テンチメン、スーヤドガチとかしてみる。あ、もうそれって言ってんねや。あ、じゃあこの後はテンチ対スーヤ、イザナミ対バルケンハインドをお送りする予定。いやースーヤが死にそう。さあリーチ、え、やれやれ、いいな。いやー牧前さんが言っちゃうよ、いやこっちのキャラの方が得ね、珍しく横横。さあ展開が早いぞ、緑色に、緑じゃない青色に勝ってる、消えた、爆発した。なるほどシャーガニッパー意外に姿勢が低いんだよな、ハドマは。すごい浮きたぞ僕伝さんの名前出したけど、僕全然僕伝さんの知り合いじゃないです、すいませんでしたちょっとなんか昨日友達の家で動画見てたら僕伝さん出てきて、さあ決めれるか、ここで攻撃食らったら 100% 殺されて死んじゃうぞ。急大丈夫か、
セーブ。あーっと確定。あー雑魚雑魚しおつ引き飛ばしてあげるあー盛り上がりを考えてわざと死んでくれたんだな。あははは44。さあ演出家が分かってやがるわ。盛り上がり大事だよな。いやしかしアンサーも次のラウンドのことしか考えていない模様。ははははモベトロアからさ3000に減りますよって書かれてたよ。うん、なんかめっちゃ安かったけどあれは。ジャンプ攻撃ジャンキャンすらしなかったよさっき。 BC 突進で終わりみたいな。ザコーザコかよー。はい解散解散。これ44ラストあはははさあ球がホワイのポーズで煽っていく。ノーカード戦法。いやーノーカードだったら公式大会出れないですよ。アンソーさんいいんですか。さあノーカードでもマイカラーは使える。よかった。しっかりジャンイエーあと自殺。だから 2B 届いてないじゃん。どうする。発射。なるほど強えなそれやっぱり。確定。これは FC の当たったんじゃないか。どうだろう。さあこれは OD 時間切れそう。切れた。つらいつらいつらい。おっとこれはアクティブフローに入ってる。えそれいる。まあどうせバーストされるからまだ、あえしないのバースト。えバーストしないよかったね今の。ああやれやれうわっさあアンソンリーチ逃げられない。この戦いからは逃げられない。つらい。黒い眼差しをかけられてるぞこれは。あなぜかライガーシーズか。うわわわわわわ何これ。うわわわやっといやー空中の蹴りはやはり強い。ああスライドバリが、あーやっぱり出ない。あー自殺を打つ。いやーバースト残してよかったんじゃないかさすがに。クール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 。あーっとさあ歯車が狂い出した。感想これ美味しい。しっかりダウン取って当て投げ。もう暗走戦で当て投げ警戒で仕込む人ほとんどいないよ。あしっかりジャンエーステップ先にジャンエーを置いておく。さあうんさいと思ってるぞ。これはつながる。これ逃げれるでしょう。あっとセーブ。今の OD で死んでたよな。危ない。なるほど、そこで使うか。なるほどな。締めれない。これは事故が怖い。さあ余裕のジャンキャン固め。さあ裏判定に助けられた。ラッキー。これはラッキー。おい危ない。緑虫。
漏れた。あ、裏に行ってバリガが漏れちゃった。あフィギュアスケートかな、急のポーズ。さあ勝者のコメントをどうぞ。まあ当然の結果と言っても過言ではないでしょうな。まあ最終的にやっぱり最後のもう裏回ったせいでガーキャンが漏れて死んどるんで、はい、まあね、納得はいきませんね。仕方ない。